羊ああなんか全然足りないかもしれない。
ここだね。いやこれだからホースが欲しいのか。そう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 。それさ、普通のさ、ホースでよくない？え、外にあるホース。そうなんだよね。これでもさ無理だよね。絶対変わっちゃうよね、水の流れ。とりあえずここにしとくか。でホース買おう。風で倒れないか。